こんにちは、TM コアです。今日はですね、生き物系全く関係ない話なんですが、近所に、ダイソーができまして、で100円ショップのね、ダイソーができて、でそこに、ちょっといろんなものをね、たわしとかそういうのを、ネットとかね、そういうのを買いに行ってきたんですが、そこにですね、こう最近のダイソーってあんなにおしゃれになったんですね。ものすごいおしゃれな商品がいっぱい並んでまして、で私はですね、びっくりしたのがこれ、こういうやつでね、これアップルウォッチのですね、チャージャーなんですけど、アップルウォッチのチャージャーで、これを直接ですね、こういうものになります。これを直接ここにですね、こうやってつけて、でこれをコンセントにポンと差し込んで、でここにこうやって乗っけるね、これ磁石みたいな感じになってるものなんですけど、こういうね、商品はあることは知ってたんですけど、こういうのはね、あることは知ってたんですけど、2000円3000円する形だと思うんですけど、これはですね、さすがに100円じゃないんです。これ700円しました。700円ですけども、安いかなと。安くてもこれ普通1500円とか2000円ぐらいするんで、700円だったら安いかなと思って買いました。でこれはね、なんで買ったかっていうと、私ね、結構出張とかでビジネスホテル泊まったりとかですね、1泊2日ぐらい、1泊とか2泊ぐらいすることあるんですけど、いろんなね、スマホの充電器とか、あとアイコスの充電器とかね、そういうのはね、忘れずに持っていくんですけども、忘れちゃうのがね、これなんですよ。このね、アップルウォッチの充電器、これ忘れちゃうんですね。で結構忘れて、これはだいたい1日半ぐらいしか持たないかな、2日ぎり持つか持たないかぐらいの感じなんで、それでいてですね、アップルウォッチの充電はこういうね、タイプ C とか他のね、ジャックとかでね、充電できないんですよね。こういうのに乗っけるタイプでしか充電できないんで、ほんと困っちゃうんですよ、これ忘れちゃうと。なのでこれはね、すごく便利。この大きさ、こんなちっちゃいので、これもう普通にね、カバンの中にもう常時入れといてもいいかなっていうふうに思ってるんですけど、こんな感じのね、もうものすごい軽いもので常に入れとけば、絶対に忘れることはないですよね。なのでこれはね、すごく便利だなと思って、安いし便利だなと思って買いました。であとですね、これも同じメーカーっていうか同じコーナーにあったんですが、これはですね、これも携帯の充電器、スマホの充電器ですね。ここにあれを挿して、でこうしてこうする感じので、ここはこう伸ばして、ここにこうスマホをこう置いてね、ここで充電するというものです。でこれもね、すごく便利だなと思って、この大きさになるっていうのがすごく便利で、携帯の充電器は大概は持っていくんですけども、こういうスタンドはあんまり持っていくことってあんまりないですよね。それでホテルとかでいろいろメール見たりとか、あと YouTube 見たりとかね、いろいろ LINE 見たりとかっていう時に、充電しながらこう立てられるっていうのが、これのすごくいいところですよね。でiPhone なんかですと下からこう充電するんで、立ててね、こうやって置くにはやっぱ下の部分が多少こう
スペースがないと立てられないと思うんですけど、それとか専用のスタンドみたいなものをね持っていくには結構かさばると思うんですけど、これはねこれです、この状態で、これもカバンの中に入れとけばいいだけなんで、このすごく軽いし、これは買いだなと思って買いました。これ2つとも旅行用っていうかね、ビジネスで、出張とか旅行とか行くときにこれ持ってるとすごく便利だなということで、これはね1000円しました。これが1000円で、でこっちが700円、まあ100均に行って1000円と700円のものを買うっていうのもちょっとどうかと思いますけども、意外とねこれもワイヤレスチャージャーと、あとウォッチチャージャーっていうねものです。これがすごくね便利そうだったんで、今回購入してみました。はい、これまたまだちょっと使ってみてないんですけど、本当に充電できるかどうかちょっと使ってみてないんですが、またこれ後でねちょっと充電してみたいと思います。はい、今日のね動画は、最近の100円ショップはすごくおしゃれになったぞと、で便利グッズがいっぱい売ってるぞという動画でございました。今日の動画は以上になります。また次の動画でお会いしましょう。さよなら。